日は釣れんなこれ。今日は釣れん。でかくはないけど、まあまあ。足一本ですね。あっちまで行くしかない。あっちまで行く。大東前3分。小さいのまあまあできる。それから玉持ってこようか。あ、玉持ってきて。できゃ。これはでかいよ。ああ、キロ超えとる。軽くキロ超えとるね。あおり。軽くキロ超えとる。ほら見て。ケツカレーレなんだ。あ、ちょっと待ってよ。これできないよ。ちょっと待って。ああ、いかん。ちょっと待って。これがそっちに回る。玉がギリギリしか届かんですね。
なんで折ってんの？何これ、噛まれてる、なんかに噛まれてる。